嘘は嘘であるとか、見抜ける人でないと難しいものがあるでしょうね。それのニュースを聞いたときに、不快感を覚えた、自分に驚いた。なんすか、写像って。とつくのやめてもらっていいですか。それ明らかじゃなくて、あなたの感想ですよ。なんかそういうデータあるんですか。あ、それはでもそういうふうにしか理解ができない知能の問あ、ごめんな題だとさ思いい。ます。7月にジャングルポケットの佐藤真嗣が20代女性に書類送検され、先日、吉野都候補が意を決しきれずクビになりました。例えば、デゴ使用者なら不祥事を起こしても、イケベンで持つジャニーズの権力があるので、身長が上がらなくても一滴入気して、DJ まで先日からの DV してカピハイターを乗せても、仲間は手配届を取り下げて逮捕解雇できましたが、ジャンポケの3人と斎藤の妻子、今後どうなるでしょうか。斎藤さんってまだ逮捕はされてないですよね。書類送検されてる状態なので、なので実態としてどうなのかっていうのがまだ不明確なんですよね。で、ジャングルポケットっていう漫才師の、のグループの斎藤さんという人が、ロケバスの中で20代の女性スタッフに対して、そのわいせつな強制わいせつをしたということで書類送検されてるんですよね。で、逮捕されてないということであれば、ある程度もう起きてる事実というのは確定しているので、特にその不確定ではない状況というのがないということだと思うんですよね。で、ここからはその憶測想像が入るんですけど、そのロケバスなので、ドライブレコーダー回しっぱなしだったらしいんですよ。なので、何が起きたのかというのが、その録音も入ってるっぽいんですよね。ただ映像はその車だから前の方を撮ってると思うんで、映像はないと思うんですけど、なんか少なくとも音声はあるらしいんですよ。2人の女子中学生を殺して懲役20年の判決なのに、26年間刑務所にいて、出所した途端に7歳の女の子に強制わいせつ傷害、性犯罪を繰り返す累犯の人は、普通の社会生活は無理で、治らないとみなした制度にした方が社会にとって有益という意見が多数派になりそうな。で、その同意だったのか、不同意だったのかというところで争いがあるんですけど、なんか斎藤さんの奥さんは、それがこう、同意のもとで、のもとであると言っていて、で、あ、これマイクこっちか。今マイク止めたつもりで全く止まってなかったわ。すいません。今マイクを切り替えました。ミュート失敗しました。すいません。あ、すげえ、音質変わった。今までね、マイクじゃなくて、ノートパソコンの、付属の、マイクで普通に使ってました。すいません。いやね、ちゃんとね、やらないといけないね。はい、すいませんでした。はい。ということで、その斎藤さんのやつが、その同意だったのが不明かっていうのが、ちょっと不明確なんですけど、ドライブレコーダーがあるので、それが出れば多分わかるよね、というところだと思うんですよね。で、手越さんは別に法に触れることはしてないと思うんですよね。で、DJ 丸さんに関しては、本人も認めてる通り、戦慄加納さんが DV をしていて、で、取り下げをしたということなんですけど、ただ多分本当にね、その戦慄加納さんのことを思うのであれば、一回弁護士さんを通しちゃえば、多分その今回の被害届の取り下げをしたとしても、他の警察署に出すとか、もしくは別の別件で対して被害届を出すと多分できると思うので、なので、ちゃんとその刑事事件にした方がいいんじゃないかなって僕は思いますけどね。性犯罪、被害女性9割近く、届け出ず、埼玉県警が初めて一体意識調査でこんな実態が明らかになった。調査は県内の高校生、大学生、社会人の女性計1754人が対象で、高校生が1400人を占めた。交際相手の同僚から準強制性交され、弁護士をつけて警察に被害届を出しました。相手は芸能活動をしているので、被害内容を公表したところ、相手方から名誉毀損で訴えると伝えられ、相手のファンからも半年以上誹謗中傷されています。事件後に改めて謝罪された LINE 等状況証拠は複数提出していますが、虚言が叩かれてつらいです。事件送致予定なのですが、検察からの連絡を待つしかないでしょうか。はい。で、今、証拠をひたすら保存しまくってください。ファンから言われてるものとかも、保存しまくってください。要は、一般市民の人って訴えると、大体両手を挙げて降伏することが多いので、ほぼ戦ってこないんですよ。なので、その誹謗中傷されてるスクリーンショットを保存しといて、ツイッターに対して開示請求かけて、で、そこの IP アドレスをプロバイダーに行って、名誉毀損で訴えるぞって言われると、1件あたり30万とか50万とか払えやって言うと、結構払ってくれるんですよね。なんで、そうすると、その言ってるファンが100人とかいると、1人当たり30万円とかもらえたりするので、そうすると3000万円とかになるんですよ。準強制性交、準強制わいせつ、昏睡強盗、
窃盗の疑いで神奈川県警に逮捕は6回目、地検は不起訴処分。祖父は60年ほど前に上京し、一代で総資産100億円超の土木関係のグループ企業、やっぱ上級国民はいるんだね。で、まあ、一応その弁護士さんとかに手数料とか払ったりするので、まあ、順利でいくと多分2000万円ぐらいになると思うんですけど、そんな感じで、なんと今2000万円がどんどん増えてるんですよ。要は1件増えるごとに30万円なので、あ、誹謗中傷が1件増えるごとにこんな儲かるんだっていうので、ワクワクして何買おうって考えてください。ただ、現時点で、その訴訟を始めてお金を取って大金持ちになってるとかをやると金儲けをするためにこの人は訴訟したんだっていう形でその本来のその準強制者その成功の方でのそれが虚言であるみたいなところで相手の弁護士さんに資料を与えてしまう可能性があるので、なのでとりあえず最初の裁判が始まるまではゆっくり待っといて、で、時効にならない程度には、なんかまあまあ裁判すぐ終わると思うんですけど、もし長いんだったら時効にならない程度に請求かけるとかっていう感じで。なので一応弁護士さんに相談して、お金にするっていうのをやればスッキリするんじゃないかなと思います。日本は性被害を申告しても泣き寝入りがあるのです。鹿児島県の療養施設で女性が職員に強姦される。加害者は謝罪文で、強制性交等罪であることを認めます。と明記。加害者の父親は警部補、鹿児島県医師会長が合意に基づく性行為だったと公表。2年後に不起訴。準強制性交容疑で5回にわたって逮捕された慶応大学生が不起訴処分になった。どう思う？いやー、これね、司法システムの間違いだと思うんですよね。その強姦されましたみたいな性的な事件の場合って裁判になっちゃうと、まあ世にいろいろこう顔も出され、こういうことが起きましたみたいなのことをされて報道されて、で結局相手の人がもしお金を持ってた場合って、その望んでやったんじゃないですかとか、結構優秀な弁護士が出てきたりしてめちゃめちゃ疲弊するんですよ。なので、で実際じゃあ強姦された被害者って、その相手の人が刑務所に行こうが行く前が、被害の度合いは変わらないんですよ。で、示談金、例えばじゃあ1000万円もらえて黙ってるのと、1円ももらえなくて、その被害者なのにそのセカンドレイプのようなことを報道でされて、で、まあ、相手が刑務所行ったとしても手元に何にも残らないんですよ。で、名前も出ちゃうし、例えばじゃあそれなりの両家のお嬢様だった場合って、そのたらその名前が出ちゃうから、それなりの両家と結婚することはもう不可能になっちゃうんですよ。そのやっぱり奥さんの名前調べてみたら、そのこういった事件の被害者ですっていうのを見て、そういう話題になるような人はうちの家に入れたくないみたいな人もいるんですよ。なのでデメリットが結構あるんですよね。っていうことで、示談を選ぶっていうのが結構出ちゃうんですよね。なので悪いことをしたとしてもお金を持っていれば許されるっていうのが日本の構造なので、日本ってそういう国だよねっていうふうに皆さん思っていただければいいと思います。ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。 Who's fault? It's our fault or your fault? Who's fault? OK OK Choose Who's fault? いや、帰るのやめましょう。家でいいのつないでんすよね。どこ帰るんですか、うん。